お疲れ様です。私はファンゲニチャンドラカンタと申します。これから私たちの会社の目標についてご紹介いたします。私たちの会社の目標は5つあります。お客様の満足ナンバー1、品質ナンバー1、スピードナンバー1、給料ナンバー1、選手ナンバー1。これから一個一個の説明をします。お客様の満足ナンバー1。お客様の満足、丁寧なサービスを提供することでいらっしゃったお客様は満足に喜んでいただけます。例えば、お客様が来たらすぐに会釈して挨拶をします。品質ナンバー1。どのような仕事でも品質が非常に重要であるため、私は自分の仕事をとっても責任を最も行います。例えば、ルームの掃除時、ルームの隅々まできれいにします。ルームの掃除終わった後、もう一度チェックして確認します。スピードナンバー1。私は早く動いてお客様に待たせないように注意して仕事をします。例えば、早めに準備をしてすぐに仕事を始まります。給料ナンバー1。私はいつも時間を守って仕事に行きます。会社のルールの通りに時間内に仕事が終わるように注意して仕事をします。そうすると早く給料も増えていくと思います。選手ナンバー1。選手は人数のことです。例えば、忙しい時、自分の仕事だけでなく、周りのスタッフを手伝うようにします。こんな良い環境があると、従業員の数が増えていくと思います。はい、以上です。よろしくお願いします。